衝撃的なことが起きました。うん。よいしょ、これ今本来の暗さこれです。真っ暗でございます。そして、うちの車があちらでございます。そしてなんと出口がこちらで閉鎖されており、これを見たところなんと午後6時半で入り口が閉まると、そして、出入り口が閉まった後は翌日まで出られませんと。なわけあるかと思ってここ1キロずっと走っていろんなところを確認しましたが、上がりそうな箇所は全部これが、ありまして、なんと車は本当に出られないように厳重に管理されておりました。ということで車中泊するわけにもいかないので、あちらの東横インを予約しました。今日は勇気と2人で東横インに宿泊しましたマジウケんだけど勇気ほら